やばいやばいやばい、来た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 、やばい、マリオカートツアーの通知が来たぞ。 GBA テレサレイク、え、待って待って、やばい、落ち着いて。次回ツアー予告、バトルツアーもいよいよ終盤戦。次回ツアーは薄暗い湖に浮かぶ桟橋？ん？待って、いや待って、新コース GBA テレサレイクが舞台のハロウィンツアー、え、桟橋じゃ、え、ああ、なるほどね。オンモロ桟橋じゃなくテレサレイクね。行くよ、再生するよ。ちょうど昨日。ああ、すいません。めちゃくちゃこれ申し訳ないんですけど。なんかね、ツイッターの動画再生したら、録音がね、こっち切れちゃって、私のね、すごい興奮気味なリアクションが、取れませんでした。はい、まあ、今こうやってもう落ち着いちゃったんですけど、まあ、来ちゃったね。マジでテレサレイク来ちゃったわ。はい、いやもうほんと、なんでもうなんでツイッターの動画さ再生すると録音機止まっちゃったんだよ。許せねえな。いやー、見た感じさ、めっちゃ水中潜るんだよね。これは予想しなかった。オンモロさんまで、待って待って、テレサレイクでしょ。あ、なるほどね。あれ、川っていう意味で潜らせんのか。でもね、この文字のとこに桟橋ってやっぱついてたから、やっぱ桟橋来るよね、絶対これ、オンモロ桟橋。いや、昨日来ると思ってたね、正直、通知が。なので今日来ちゃったからね。あと、あの、変な、キングテレサみたいなのって、もともとツアーにいたっけ？わかんない、忘れちゃったよ。あと BGM、 私のアレンジの1000倍ぐらい良かったですね。しっとり系というか、やっぱホラー系だったね。結構原作に忠実、原曲に忠実に再現してて、個人的にはね、最高かもしんない。あれだよね、サンセット荒野とかスカイガーデン寄りだよね。あまり尖ったことしないで、ちゃんとね、原曲をリスペクトしてて良かったと思います。はい、ちょっと準備がね、今回ミスんないようにちゃんとしました。では見ていこうと思います。はいはい、いつものマリオカートツアーの、ん、待って待って、ちょっと待って、何ここ、ん、え、そういう感じ。ちょっと待って、思った以上にさ、アレンジ加えられちゃってんだけど。あー、でここはこう19日開催と。はいはいはい、うわ、多いな、ミースーツ。何このパックマンの口みたいなやつ。パックンフラワー。はい、あと10回ぐらい見ましょう。まあ、止めてみるよ。まず背景になんかハウスある。原作通りだね。これは嬉しいな。てっきりさ、こういうのってさ、削除されやすいじゃん。スカイガーデンのルイージの、なんだっけ、風船だっけ。ルイージの気球がさ、ナーフされてたじゃん。でもよかったね。ちゃんと原作通り、ありますね。で、いきなり何こここれやばない？のこのこ岬。こんなコース今までにあった？やばくない？てかさ、なんなら、マリオカートツアーでまともにさ、ちゃんと潜るコースってアムステラムブルームぐらいじゃない？まあ、それはさ、パックンなんとかもあるけどさ、改めてこうやって新しいコースでしっかり潜らせてくれるの嬉しいね。ああ、もう一回ちょっと見るよ。いやー、待って。これね、正直、私、お化け沼が、まあ、ちょちょいのちょいと、お化け沼がそのまま流用されると思ってたんだけど、どうやらね、ちゃんとね、リメイクされてるわ、これ。うん、手抜きじゃなかったわ。嬉しい。やってさ、見た目そっくりじゃん、お化け沼とテレサレイクって。だからね、あっちもね、手抜こうかなっていう感じで来ると思ったけど、ここまでね変えてくれるの本当に嬉しい。ちゃんと上下のこの交差が生まれてんのは嬉しいね。平凡なコースがね、ちゃんとね面白くなってる、今風になってんね。素晴らしい。あとコースの雰囲気自体はね、割と原作通りで良かったかな。
なんだっけ、リボンロードとかさ、若干トイストーリー出ちゃってんじゃん。リボンロードと言われ、トイストーリー、ん？トイロードじゃん。いや、いいんじゃないこれ。これはね、もうみんな、いや、オンボロ桟橋くんじゃね、ほんとにこれ。やっぱ、ワリオコロシアムか。はい、では今回の動画終わりたいと思います。では、さようなら。いや、待って、ちゃんと語りますから、もう少し待っててください。